子供に頼らない老後を選ぶ夫婦のための実践ガイドです。お金住まい医療孤立という4つの不安の整理から、60代までのチェックリスト、身元保証人問題を解決する具体的な選択肢、施設の入所拒否を防ぐ、事前準備、夫婦どちらかが倒れた時のシミュレーション、そして地域や専門家という頼り先までを12点の図解を交えながら分かりやすく丁寧に解説する夫婦2人のための実践的なガイドブックです。詳しくは充実の本編で。今日から少しずつ始められる具体的な備えを夫婦に人で穏やかに、そして安心して歳を重ねていくために、ぜひ一緒に確認していきましょう。